とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー12階から20階までの攻略となってます。とりあえず12階からですね、頑張っていきましょう。この中盤あたりが、今回、結構難しいところがあります。なんで、中盤あたりを気をつけてやっていきましょう。まあ、とりあえずこの12階はそんなに問題はないと思います。まあ、クリーパーは出てくるけども、まあ当たらないようにですね。もういざとなったらもう弓をガンガン打っていっていいです。もう弓を打っていって倒してください。うん。まあ、チェーンがうまく決まればね、気持ちよくね、敵を足止めすることができるので、まあ、それも狙ってみてもいいのではないでしょうか。まあまあ、ちょっと危険な時もあるかもしれないけどね。チェーンは。じゃあ、終わりかな。いや、まだあっち側にいる。意外と多い。意外と多いな。地雷でなんとかしていきましょう。いいね、気持ちいいね。地雷は気持ちいい。しゃあ。で、終わりか。はい、12階クリアでーす。報酬ここは何もいりません。そのまんまでいきます。で、次こここの辺りに敵がめちゃくちゃ出るんですよ。なのでちょっと外れた場所で戦うと、やりやすいと思います。もう敵のど真ん中に行っちゃうとちょっとやばいことになるので、敵の真ん中には突っ込まないようにしましょう。ちょっとね、一歩離れたところから矢を打ったりしていくとすごい安全に倒せるので、この位置取りをしっかりとやっていってください。矢は出ないかな。出ないな。はい。でもまあ400本あれば足りるでしょう。クリアまでまだ出るだろうしね。はい。で、報酬ここ何も取りません。はい。ここがね、ちょっと難しいです。ロイヤルガードが結構出てきます。出てくるので、ちょっとこのね、階段の上から引きながら倒したらいいです。地雷を出しながらね。そうすると、うまいこといきます。はい。まだ来るか。結構多いのよね、ここ。ここを倒した後も、まだ敵が危ねえ、いるので注意してくださいね。この下の方にもまだまだいます。下の方に一気に突っ込むんじゃなくて、ちょっとずつ行くといい感じですね。ちょっとずつ行って引いてきて倒す、その感じでやってみてください。危なー。よし、もうちょいかな。で、この下だけじゃなくてね、この下の後の上がり部分にもいるのよね。もうとにかくここは敵が多いんで。よし。ああ。今のアップデート前だったら死んでたね。まあまあ、アップデート前だったら別に地雷使わないけどね。よし。OK、いいかな。ここも結構多いです。注意してください。はい、来い。ナイス。ナイス。いいよ。終わり？あ、まだいる。これでおしまいでーす。はい、14回クリアでーす。14回ほんとね、先に突っ込みすぎるとやられてしまうので、まあ、極力突っ込まないように、敵を引いてくる感じが、やりやすいと思います。で、報酬ですね。ここ何もいりません。そのまんま行きましょう。んで、ここ。急がないように行きましょう。もう一歩ずつ一歩ずつ。だね。一気に行こうと思うと、絶対ね、これ落ちちゃうんで、もう一気に行かずに、慎重に行きましょう。落ちるとね、HP が減るんでね。あ、で、その、落下ダメージはね、若干減りましたよね。で、ここですけども、戦う場所ね、この辺が俺はね、いいと思う。
だったら下からのね弓をね回避できるのよ、ここなんで俺はここをおすすめします。で凍結すると結構やばいです。凍結しないように、まあしないようにでもするんだけどね、どうしてもね、まあ、極力凍結には気をつけて立ち回ってください。本当にここめんどくさいです。よし、もう終わりかな。はい、まあ、ここで、下からの弓をガードしながら、上に地雷を敷きつつ処理が無難ですかね。で、ここまたゴールするまでがめんどくさいです。もう一気に行こうとするとね、また最初からなるから慎重に行ってください。で、ここ、防具変えます。狩人ですね。で、別にいいエンチャントがついてるわけではないんですけども、狩人があると弓のダメージがガンと上がります。なので処理が簡単ですね。で、ここのね壁、これをうまいこと使いながらここは、クリアしてみてください。この壁を使うと下からのダメージを、防げるのでいいですね。よし、 OK。 よっしゃ、あ、止まらないで止まっちゃダメ、止まるとダメだよ。あー、もうなんか今日やたら止まるな。で、長弾もガシガシ打っていっていいです。あ、弓を長弾させていくといい感じにね、周りの敵も一緒に倒してくれるんで、ほんといい感じなんですよ。長弾はねめちゃくちゃ優秀、優秀なエンチャント。まだいるし、あ、お前がいたよね。よし、終わりです。16回クリアですね。はい、報酬別に何もいりません。次が難しいです。次、ここがエンチャンターとクリーパー、そしてジオマンサー、こいつらがね出てくるのよ。しかも結構なるよ。で、場所取りを考えて戦わないとやられてしまうので、場所取りを考えていきましょう。俺はね一番奥までまず行きます。一番奥、この辺で戦います。もうとにかくもう弓だけ。下手に攻撃をしようとするとクリーパーとか、そういうののダメージでやられてしまうので、とにかく安全に。あー、危ねえ。来た。このね、エンチャントされたクリーパーがめんどくさいのよ。で、しかもね、ジオマンサーが壁で動きを止めてくるんで、めんどくさい、ここ。もう、だいたい終わったかな？あれ？あれ？どこだ？あれ？いない？いや、どっか、いた！お前か！倒しました。はい。まあ、とにかく位置取りです。俺がさっきいた場所、あそこから弓をガシガシ撃つと、まあまあ安全に倒せるので、やってください。他のところだとね、結構位置取りが悪くって、やられる可能性がありますね。はい。で、報酬、何もいりません。ステイでいいです。んで、なんか、エンチャント入れたいなっていう人は、まあなんか入れていってもいいんじゃないですか。瞬速とか、帯電とか。俺はまあ入れないんですけどね。で、ここラビジャーが出てきます。特に HP は高くはないんだけども、まあめんどくさいやつなので地雷を敷いてあげればいい感じに当たって死んでくれます。 OK、 もう基本的に弓でいいです。で、まだあっち側にラビジャーいますよね。あいつも地雷を置いて誘導してあげましょう。はい、もう一発。はい、終わり。で、こっから上上がるときも敵が結構います。上に行きすぎないようにしてください。ある程度の場所から下からね撃って長弾させて倒していく感じがベストだと思いますよ。よし、まだいるか。あ、いた。終わりですね。本当にね、輝くハープの長弾付きは優秀、めちゃくちゃ優秀です。はい。で、ここ、報酬別に何もいりません。で、商人ですね。
商人であげるのはハープクロスボウです。もうこれをね、もう一番最後まで使うメインウェポンなので、これを上げていきましょう。パワー100ですね。うん。いい感じ。で、100でどんぐらいだパワー？841か。841の、エンチャントパワーで 33%。で、防具で 30%。なので、かなりダメージをね、稼ぐことができます。はい。では、20回のボスです。ここが、位置取り大事です。この辺から戦うと、意外といいですね。まずは、下のエンダーマン、こいつから倒してください。エンダーマンから。で、エンダーマン、ものすげえ攻撃力高いんですよね、ここ。なので、ダメージは、受けないように。あ、虚無がついたな、これ。いや、弱体化か？どっちかがついてるね。弱体化だな、これ。いや、虚無か？どっち？あ、弱体化2だ。めちゃくちゃいいエンジャーがついてる。で、こいつも、遠距離で弓で倒してください。近くによると、もっと一気に、めちゃくちゃダメージをね、一気に入れてくるんで、これは安全にもう弓だけで倒すようにしてます。もうここは本当にね、矢を蹴散らない。蹴散らずに行ってください。もう、ここのね、ボス2体の攻撃力が異常だから。異常なほどに高い。安全に行ってくださいね。では、20回クリアです。20回報酬で、これ、森の矢筒、持っていきましょう。はい。ということで、今日は、12回からかな。12回から20回までの攻略をやってきました。途中ちょっと難しいところとかありますけども、位置取りとか、そういうのを考えてやってください。そうすれば、まあ、死なずにいけると思いますよ。はい。ということで、またやっていきます。チェックよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。